日本の海水浴場一覧は、日本にある海水浴場の一覧である。トボディ、トボディ北海道の海水浴場は、太平洋、オホーツク海、日本海に面する。淡水系水浴場は確認できない。夏季が短い上に、土曜波の到来も本州に比べて早いため、お盆の時期に平常する、海水浴場が多い。オホーツク海沿岸の付け半島付近層や三崎間。 日本海沿岸宗谷岬,釈古岬、シャコタン岬間・シャコタン岬、白神岬間太平洋、沿岸白神岬津軽海峡エリモ岬間・エリモ岬の付半島付近青森県の海水浴場は太平洋と日本海に面する。太平洋沿岸海上町知り屋崎大間崎間、大間崎道の区安達筆崎間日本海、沿岸達筆崎深浦町間湖水浴場、岩手県の海水浴場は 太平洋に面する。宮城県の海水浴場は太平洋に面する。福島県の海水浴場は太平洋に面する。福島県いわきサンマリーナ湖水浴場稲葉城湖を利用した淡水系水泳場。小宅湖を利用した湖水浴場は田県の海水浴場は日本海に面する。八方町北端入道崎間湖水浴場。山形県の海水浴場は 日本海に面する。茨城県の海水浴場は太平洋に面する。かつては霞ヶ浦を利用した湖水浴場も存在した。霞ヶ浦の湖水浴場は10年間なかったが、ミニ湖水浴場として1995年に復活した。茨城県石浜海水浴場岬の手前に見える砂浜が海水浴場の南端。 アジガウラ海水浴場千葉県御宿中央。海水浴場夏は海水浴客で賑わう。森屋海水浴場を海水浴場百選に入選。関東屈指の透明度を誇る。富津海水浴場関東の富士見百景に入選。千葉県の海水浴場は太平洋及び東京湾に面する。かつては霞ヶ浦や手賀沼を利用した湖水浴場も存在した。 海水浴場数は日本一である。サーフスポットも多く世界大会も開かれる。太平洋沿岸立山湾、浦賀水道沿岸東京湾沿岸東京都の海水浴場はすべて太平洋上の離島に所在する。かつては玉川を利用した水泳場も存在した。神奈川県の海水浴場は太平洋に面する。神奈川県由比ガ浜海水浴場から 寿司マリーナを望む。海に突き出た防波堤より右側の浜辺がサザンビーチ、茅ヶ崎内陸県である栃木県、群馬県、埼玉県では淡水系の水泳場も確認できない。静岡県静岡県の海水浴場は太平洋に面する。静岡県白浜大浜海水浴場外裏、海水浴場背後に足高山と富士山を要し 駿河湾に面する千本浜愛知県愛知県の海水浴場は太平洋に面する愛知県篠島海水浴場日貫ヶ島西浜海水浴場宮崎海水浴場新潟県新潟県の海水浴場は日本海に面する富山県富山県の海水浴場は日本海に面する富山県松台浜海水浴場石川県石川県の海水浴場は 日本海に面する。福井県福井県の海水浴場は日本海に面する。福井県若狭和田海水浴場山梨県及び長野県では淡水系の水泳場も確認できない。岐阜県京都府の海水浴場は日本海に面する。大阪府の海水浴場は瀬戸内海に面する。大阪府ピチピチビーチ内にある 箱作り海水浴場兵庫県の海水浴場は瀬戸内海と日本海に面する。兵庫県須磨海水浴場竹の浜海水浴場瀬戸内海沿岸日本海沿岸和歌山県の海水浴場は瀬戸内海と太平洋に面する。和歌山県次郎余浜三重県の海水浴場は太平洋に面する。三重県餃子白浜海水浴場南南張海水浴場あたしか。 海水浴場滋賀県内陸県である滋賀県の水浴場はすべて琵琶湖畔に所在する。これらは湖水浴場、水泳場であって海水浴場ではないので本来は海水浴場の一覧に記載されるべきものではない。滋賀県松原水泳場を会場として毎年7月下旬に行われる鳥人間コンテスト選手権大会。写真は第30回大会の様子。 奈良県内陸県である奈良県では淡水系の水泳場も確認できない鳥取県の海水浴場は日本海に面する鳥取県浦府海水浴場島根県の海水浴場は日本海に面する岡山県の海水浴場は瀬戸内海に面する広島県の海水浴場は瀬戸内海に面する山口県の海水浴場は 瀬戸内海と日本海に面する。山口県潮風公園港足水型添えが、浜海水浴場岡川県の海水浴場は、瀬戸内海に面する。愛媛県の海水浴場は、瀬戸内海に面する。徳島県の海水浴場は、瀬戸内海と太平洋に面する。高知県の海水浴場は、太平洋に面する。福岡県の海水浴場は、 瀬戸内海と日本海に面する。佐賀県の海水浴場は東、シナ海に面する。長崎県の海水浴場は東、シナ海に面する。熊本県の海水浴場は東、シナ海に面する。大分県の海水浴場は瀬戸内海と太平洋に面する。大分県住吉浜の空中写真宮崎県の海水浴場は太平洋に面する。 鹿児島県の海水浴場は太平洋と東、シナ海に面する。沖縄県の海水浴場は太平洋と東、シナ海に面する。沖縄県では海水浴場という語がほとんど用いられず、地形を示す海浜、海岸、ビーチなどといったこと、施設を示す海水浴場の使い分けが他の都道府県ほどに話されていない。そのため、 浜、ビーチ等の地名だけでは、そこが遊泳可能区域なのか、禁止区域なのかを判断することはできない。ビーチは、しばしば、海水浴場の意味でも用いられる語であるが、沖縄県では遊泳禁止区域も同じく、ビーチの名で呼ばれるので、確認が必須である。沖縄諸島沖縄県万座網、宮古列島八重山列島沖縄県トゥヌマリノ浜、トゥヌマリノ浜の遊泳。 ありがとうございます。